こんにちは、ベンジです。サイレントヒル2の続きをやっていきます。前回霧に覆われたサイレントヒルを進んで、このアパートにたどり着いたとこですね。アパート内を散策していきましょう。うわ、影怖っ。ていうか、なんでこんな目張りしてあんの。日の光を避けるように。マップはね、前回入り口で撮ったんで。うわ、敵いるよ、これ。よいしょ。あれ？いない。ちょっと、暗くて見れない？ここ？おお！ええー、そういうのあんだ。オッケーオッケー。いや、部屋多い。奥から行くか。ここは？鍵。ここじゃない？ん？ここなんか、ドアが、埋められてる？鍵。ああ。いた。あいつか。やるか。よし。えい、女の人？うお、ここ来たとこかな？トイレがある。トイレじゃねえか、これ。ダストシュート。穴の途中に奇妙なゴミが引っかかっている。なるほど。わかった。ダメ？え？ちょ、敵いるんだけど。ダストシュートを押し込むんだろうな？で、外に、ゴミのあれがあったんで、音が怖い。これ、ああ、装備しかできないか。一旦出て、すぐ、うわ！あれ死なねえのか？目が壊れてる。あっち行ったな。でも敵は、一回倒す、ここも埋められてる。一回倒すと、もう出てこない可能性があるから。あれ？復活したお前。よし。ダメか。うわ。大キルではとどめさせねえか。復活するか。やろう。もういいよ。やっと開いた。ああ。え？先客？いた。倒した方がめんどくせえやな、こいつ。こずかれてんの。あれ？これなんかあるけど。ダメなのね。小突かれてんのがどんだけダメージ食らってんだろう。でもなんかあるけど。どうなんだろう。なんか、ウォークインクローゼット。なんだ、風呂。ダメだ、これじゃ、これじゃダメ。ほう、あ、違う。
叩きつけといてやんな。ダメだ。踏め、もう。踏め、踏め。ダメか。あ、なにこれ。ガードがある。これなんだ。いや、なんだったんだよ、この部屋。なんもねえぞ。あの子と戯れただけなんだけど。あ、敵か。邪魔だ、お前。よっしゃ。え、よし、蹴れるんじゃん。はぁ、 HP ステータスなんかジリジリしてるね。栄養ドリンク飲んどっか。え、わかんねえ。回復したのか。回復もね、できるだけ温存はしていきたいよね。キッチンね。あ、なんもねえ。てか、広いなぁ。ん？ここ？いや、マジでなんもねえ。ああ、復活してるじゃん。うわっ！そんなん、そんなん聞いてないわ。さっきのどうやってやったんだ。とどめ、とどめ。あ、死んだ、あいつ。あ、こいつも死んだ。ふぅ。ダメージはそのままか。場所移動しても。ふぅ。振り返りは、こうか。お、早っ！振り返り早い。いいね。いや、踏みつけのやり方をちょっと覚えないとまずいぞ。そろそろ右か？よし、ここだ。入れない。入れない。ここでマップ。うん、入れない、入れない。そこだけ入れた。で、ここ見てない？見てないというか、扉埋められてるとこだな。あと二部屋。入れた。いるでしょう。あ、いない？嫌な音鳴ってる。うん。作りは一緒だな。わあ、なんだ、なんか書いてる。絶対動く、この時計。大きな時計がある。暗くてよくは見えない。動かせ、動かせ。絶対動くから。ん？不自然な。あ、針。ああ。暗くて読めないのね。電気、電気、電気探せ。この部屋の電気か。あそこにライトあるけど。テレビがある。特に気になることはない。ダメだ。これだけか。OK。ちょっと、ああ、見えない。ここは、ライトを手に入れたらもう一回来るって感じかな？柵？ああ！時計まで書いてくれるじゃん。優しい、マジ。なんか今丸ついてるとこあったな。
これか。ダストシュートに丸がついてると。2階はこれで終わりかな。次3階。視点が怖い。入れた。絶対ジリジリ言うよ。間違いねえ。あ、言わない。あ、なんか落ちてんだね。ここなら地図見れる？よし。あ、こっち塞がれてんのか。じゃあ2部屋だっけ。その2部屋どっちかにはライトがあると私は踏んでますよ。いや、暗。あと1部屋しかないよ。こっちは？よし。ライトくれ、ライト。それか裏面に行くか、どっちかな。うわ、銃弾の、跡があるけど。お？なんで？あ、ハンドガン！ハンドガンあるよ。暗くて見えねえのか。バカ野郎。明らかに、あるのにね。ライトは？そろそろライトくれてもいいんじゃないの。え？やべえ、なんもねえ。ちょっとせめて、ちょっと手伸ばすだけでいいから。ダメか。ダメなんだ。え、じゃあ行くとこないんだけど。そうなってくるともう行く場所ないんだけど。暗い。それもさ、あ、ここ地図見れんだっけ。あ、ハンドガンは書いてくれてないか。あ、あ、こうじゃなく1階。あ、1階全然見てないよ。1階どうやって行くの。あそこ閉まってんだよな。ああ、その、こっちは、外の、塞がれてた扉か。離れがあるのか。ここ塞がってるもんね。ここの階段行きたいけど？ 2 階は？ああ、しまった。この階段もあるね。でも、塞がってる。で、ここも塞がれてる。ここ塞がれてる。八方塞がりだね。どうすりゃええんだ。とりあえず戻ってみるか。3階はあの光るものと、ピストル。ここ行きたいんだけどな。鍵がかかってるのか。出ようとしてみるか。引き止めてくれねえかな。引き止めてはくれないね。で、ダストシュートは多分ここに後で取りに来るんだと思うんだよ。押し込めばね。え、アクションボタン間違えてるとかないよね。いや、地図とか取れたしな。ボタンコンフィグちょっと見てみます。
アクション、うん、丸だよね。サーチビュー、うん。アイテム、ライト、え、ちょっと待って、ライト、ライト持ってないよね。あ、あ、あ、違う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 。びっくりした。変更しません。ライトついてないだろうね、ラジオに。うん。四角は効かない。四角効かないわ。むむむ。怪しいのは、まあ、二階か。二階の入れてない扉。ちょっと見逃してるだけで、化け物に追われながらだったからね。見逃してる可能性あるよね、扉を。ここと、扉ないんだよな。ここにあるはずなんだよ。扉が。埋められてんだよ。うん。あるはずの場所にないね。そこ二部屋分。二部屋分か。ここすぎて、これと、一個目。ここ。二個目。お、あるじゃん。あ、入れた。見逃してたー。え？ここ来てないね。なにこれ？服？ライト！来たよ。びっくりしたね。マジキモい。どうやって攻撃すんだ？ぬめぬめしてんだよ。なにそれ、両方足？よし。よし。死んだ。ケイ。蹴った。あ！蹴るのもしかして、構えないで、回るか？はあ、一部屋見逃してる部屋に重要なもんがあるとはな。まあ大体そういうもんか。んじゃあ、もう探索は終わってるんで、行きましょうか。まずは、近くの、ああ、ライトあるからどこでも地図見れるようになった。ん？そんなに部屋あった今。嘘？ちょっと今のもう一回。ん？鍵かかってるが一つだけあったよね今。ここ壊れてる。こっちの方にも。あ！塞がれてんのか。はぁ。なるほど。面白いじゃねえの。こっち。まずは時計から行くか。あ、なんかいたよ今。敵か？イベントか？イベントだったらちょっと無視しちゃったことになるね。うわ、うわ、うわ、やろう。何復活してんだ。よっしゃー、わかった。構えないで、やるんだ。ん？新聞、はいはいはい。ふぅ。あれ、ここ、入ったことないとこだった。ん？
あれ？時計ここじゃない？あっちか。これあれか？あ、これ。あ、ハンドガンの弾。やっぱりなんかあったんじゃん。あったけど、ライトがないから拾えなかったのか。ハンドガンの弾。ハンドガンは上なんだよな。じゃあ探索やり直しか？だるい。出口どこだ？迷った。こっちでしょう。違うか。あ、じゃあここだ。はい。あれ、敵だよね。あんな動かなかったっけ？でもそっち行く必要はないから、あいつは無視だ。悪いな。時計の部屋行こう。ハンドガン先に手に入れた方がいいかな。あ、そうだ。こういうとこもさ、ライトない状態だったから取れなかった可能性あるから、一応調べていった方がいいね。一回調べたとこも。この次。あと3階の鉄格子の向こう側は何らかの鍵のような気がするんだよな。え、こんな音鳴ってた。ここだな。あ、まずこれだ。これは？ハリー、ミルドレッド、スコット。人の名前だな。ハリー、左、右上、右。だね。ハリー、ミルドレッド、スコット。アワー、ミニッツ、セカンズ。だね。じゃあ、単身が9時。分身が10分くらいかな。10分だろうな。で、秒針が15秒。9時10分15秒。よし。ヘンリー・ミルドレッド・スコット。9時10分15秒。簡単ですよ。もう時計っていうヒントがここにあるからね。2時38分15秒を指したままで止まっている。え？鍵？ちょっとこれは？昔を語る傷跡は動きを止める釘を抜く。動かない。時計は床に根付いているかのように押しても少しも動こうとしない。じゃあその謎を解いたら動くってことかな。わかった。3階にあるのはその時計の鍵だな。よし、じゃあ時計の謎を解きに行きましょう。もう謎は解けてるからまず間違いないでしょう。9時10分15秒。まあ、違ったとしても、9時5分15秒とか。そうだね。そのどっちかだと思う。ここは、なんだっけ？これダメなんだ。ライトがあってもダメね。すごい視点が斜めになるね。酔っちゃうよ。よし。怖っ。音が怖っ。
拾うよ。拾わないわけ。手が、掴まれるよ。掴まれるって、棒を持ってるだろ、お前。うわ、蹴飛ばされた。うわ、しかも踏まれた。ガキ。ガキ。しかし、あの子。くそ、ガキが。奥の部屋だったかな。視点どうにかなんねえのか。とりあえずハンドガンは取ろう。あれね、よかった。ショッピングカート、確かに、なんでこんなところにいたの。そうなんだよな、銃痕があるのが何なんだろう。さて、鍵がダメになったな。え、結局行くとこなくなったな。あれ？今どこ入った？今。ああ。じゃあ、降りよう。あと、電気がなくて見れなかったとこって？これとか？見れないか。2階の地図もう一回。行ったね。1階なんてね、何もだよ。あれ？でもまあ、行くとしたら2階しかないもんね。わからん。なんか見逃してんのか。あの、何もなかった部屋だよな。あとさ、その壁塞がれてるとこ、ライト持ってたらなんか気づくことないかい？埋められてるって。気づかねえか。この奥に敵いたっけ？無視した。あれ？いなくなってる。この部屋なんだよ。この部屋で、なんか何もしてない。あ、ハンドガンの弾は取ったか。ここ襲われたとこね。新聞落ちてるね。ないんだよな。なんかあるだろう。なんもねえのか。なんもない。今は用はない。用は足さないってこと。ちゃうな。時計の部屋。あ、ダストシュートか。あれ違うわ。ライト取った部屋
ただのマネキンだ。でもこの服は女性ものの服だね。マネキンいっぱいあるな。ミシン。幸いにもマネキンのもの。これ避けらんねえかな。ダメか。じゃあ時計の部屋だな。わっ、今のは北の方から聞こえてきたか。北、北こっちだろうな。はあ、すごっ。え、なんだあいつ。来るのか。来ないな。はい。なんかさーってなってる。テレビだ。あ。この人がやられたのか、あいつに。ひどいな。誰がこんな。あいつだろう。テレビうるさい。テレビ消せない？かなり古いもの。202号室の鍵。やった。ここ時計だよね。202で、あの人はもういなくなってるでしょ、やはり。202、うん、あそこ。屈強な男が立ってたけど。202、ここかな。よし。ここは絶対なんかあるよ。お、あ、なんか、なにこれ。暗くてよくわからないが、穴の奥に何かあるような気がする。うわ。やべえ。裏行きそう。いやー。すごいなあ。さすがに俺はそれできないわ。時計の鍵来た。え、もう一回覗いた。穴の中にはもう何もないようだ。その穴怖すぎる。蝶の死骸。で、この音どうした？音。もうこの地面歩く音すら怖い。あ、なんかあった。え？なんかあったよ、今。入れねえ。入れないわ。お、栄養ドリンク。ここもなんか赤いけど。はぁ、あ。ほんと、サイレントヒルは、精神的恐怖だよ。そういう、なんか、ドカーンみたいな大味な恐怖じゃなくてね、繊細な恐怖なんですよね、サイレントヒルの怖さって。まあ、そこが好きなんですけど。さあ、時計の鍵で、使えよ、鍵を。ユース。
文字盤をいじらせてもらう。9時。これさ、回してりゃそん、なんか勝手に行くんじゃねえの。ここ。よし。ん？よし。これで、しかも止めたらちゃんとカチッってなったしね。はい。動いたー。何がある？狭っ。うわ、扉。よく通れたな、それ。隣の部屋に来たんだ、これ。壊れてんだ。隣の部屋というか、隣の家ね。どういう仕掛けだよね。あー、セーブポイントあった。セーブしよう。じゃあ、今回ここまでだな。はあ、結構ね、この怖さで疲れる。で、これこっち向くにはこうすりゃいいね。よし。はい、ということで、次回この先を進んでいこうと思います。これ今、ちょっと待って、ここが今どこなのか。なるほど、柵の向こう側来たんだ。じゃあ、1階も、3階も、あ、3階全然見れてないんだ。で、1階も行けるよね、こっから。行ける。はい。じゃあ、次回1階と3階を見ていきましょう。ということで、今日はこれで終わります。ご視聴ありがとうございました。いかがだったでしょうか？動画は毎日アップロードしています。チャンネル登録は左上のアイコンまたは画面下のチャンネル登録ボタンからお願いします。このゲームの再生リストは右上のサムネイルから飛ぶことができます。チャンネルページでは他にやったゲームがまとめてありますので、よかったら見てください。ではまた明日。